金色の角の角鹿作安藤美希代絵吉井正遠い北の森にたくさんのエゾシカが群れを作って住んでいました。その群れの中にいつの頃からか一頭だけひときわ輝く金色の角をした鹿が住み着くようになりました。三里という名の鹿でした。 ニサタの角は夏でも冬でも日が照っても曇ってもいつもまばゆい光を放っていました鹿の群れを狙ってやってくるオオカミやオジロワシたちはその不思議な光を見て恐れをなし鹿たちを襲うのを諦めてどっかへ行ってしまいましたおかげで鹿の群れはいつでも安心して木の芽や草,草の実を食べながらあっちこっちと移り住むことができました でもみんなはそれがニサタのおかげだとは気づきませんでしたそれどころか一頭だけ角の色の違うこの鹿をみんなは気味悪がっていつものけものにしていましたただ娘の鹿のウパスだけは時々おぞおズとニサタのそばへやってきましたがウパスがニサタに近づくとすぐに誰かが邪魔をしてウパスを群れに群れへ連れ戻しました ある時どこからか火事が起こって森は見る間に激しい炎と煙に包まれてしまいました蝦夷松もトド松も奈良の木も泥の木もまるで自分から火を吹くようにどっといっぺんに燃え上がりました山火事だ逃げろ逃げろ助けて江戸塚たちは血眼になって逃げ道を探しましたでもどこもかしこも火の海です もうダメだわ逃げられないとウパスは思いましたその時ですウパスは燃え上がる炎のわずかな隙間にキラリと光る金色の角を見ましたその角はこっちこっちと呼んでいるようでしたみんな逃げ道はこっちよ早く早くウパスは金切り声を上げてみんなを呼びましたその声にドッと駆け出す鹿の群れこうして恐ろしい日を逃れたエゾシカたちは やがて新しい森に住み着くことができました。ありがとう、ウパス。お前のおかげでみんな無事に助かった。みんながウパスにお礼を言いました。するとウパスは答えました。いいえ、違うの。私たちが助かったのはニサタのおかげです。けれどもそれを聞くとみんなは途端に嫌な顔をして、そっぽを向いてしまいました。ウパス、お前はいい娘だ。だがな、あんな奴のことを褒めていると、しまいにお前まで仲間はずれになってしまうぞ。と年寄りの鹿は言いました。 やがて夏が去り木の実や草の実の季節が終わって冷たい氷の季節がやってきましたその年はひどく寒さの厳しい冬でした固く張りついた氷のためにピシピシと音を立てて木の幹が裂け湧き出る泉も高く盛り上がったまま凍りついてしまいました食べ物もすっかり降り積もる雪の下鹿たちは隙腹を抱えてわずかばかりの食べ物を取り合いました こんな様子じゃわしたちはみんな春が来る前に飢え死にするか凍え死にするかしてしまうぞ年寄りの鹿は弱やしい声で言いましたその間にも森には雪がどんどん降り積もり食べ物はますます少なくなっていきましたそして恐ろしい吹雪が近づいてきました 食べ物もないこの森でもし吹雪に巻かれたりしたらそれこそエゾジカの群れは一頭残らず飢え死にし凍え死にしてしまうでしょう吹き荒れる激しい風と雪の中に鹿たちの悲しげな鳴き声が長く尾を引いて響きましたウパスが白い幕のような吹雪の中にひときわ輝く金色の角を見たのはその時でした「そうだわリサタは私たちをどこかへ案内してくれるに違いない」とウパスは思いました ウパスは悲ししげにに泣き続ける鹿たた。ちに向かって大声で言いましたねえ皆さんニサタについていきましょうニサタはきっと私たちを助けてくれますけれどもニサタの名を聞くとエゾ鹿たちは疑わしそうにウパスを眺めたまま動こうとはしませんでしたねえ行きましょうよ早くウパスは次々に鹿たちのそばへ駆け寄っては誘いましたでもどの鹿もやっぱり動きませんでしたその間にも吹雪は激しくなるばかり これ以上吹雪が強くなったらもうニサタの金色の角だって見えなくなるかもしれません、うん、その時ウパスはきっぱりと頭を上げました「さようなら皆さんもう何も言いません私は一人でニサタについていきます」ウパスはそう言い残すとエゾシカたちの群れを離れ遠ざかっていく金色の角の跡を追いました 激しく渦巻く雪の中をウパスはにさ汰についてどれくらい歩き続けたことでしょうふと気がついてウパスは後ろを振り向きましたするとどうでしょういつの間にかウパスの後ろには永遠と鹿の群れが続いているではありませんかそれから二三日 サシモの吹雪もすっかり止んで、後にはまたしんと澄み切った冬の青空が戻ってきました。エゾシカたちは湧き出る泉のそばで気持ちよさそうに日を浴びています。その群れの真ん中に一気は輝く黄色の角、それそばには美しいウパスもいます。そこはきび厳しい冬の背中でも暖かい泉が湧き、黒い土が顔を出しているとても住みよい森でした。 こんな森を知っているからには、ニサタはきっと森の神様のお使いに違いない。ニサタがそばにいる限り、ウパスも、ワシたちも、幸せに暮らしていけることだろう。と、年寄りの鹿は言いました。その時、太陽がエゾシカの群れの無事を祝うように、ひときわ明るい光を森いっぱいに投げかけました。